今天刚好是8月8号，在台湾是这个88节，那他有没有什么话想要对台湾的爸爸说，或者说对父爸爸？父の日。自分のお父さんへのメッセージか、もしくは台湾のお父さん。台湾のお父さん。台湾のお父さんたち。本当に、今日台北に来れて嬉しいし、あと僕が日本から飛び出す時にちょっとこっちで地震があったというニュースを聞いて、それはちょっと心配なんですけど、やっぱり日本も地震が多い国なのでやっぱりちょっと敏感になるし心配だなと思うんですけど、皆さん大丈夫ですか？大丈夫ですね。大丈夫です。就今天刚好是8月8号，在台湾是这个88节，那他有没有什么话想要对台湾的爸爸说，或者说对父爸爸？父の日。自分のお父さんへのメッセージか、もしくは台湾のお父さん。台湾のお父さん。台湾のお父さんたち。帮他们加油，爸爸很辛苦。そうだね。いやね、でも台湾のお父さんたちだって頑張ってますよ。ね、すごい暑いしさ、台風も来てるし、でも家族のために仕事に行かなきゃいけないわけでしょ。本当に頑張ってほしい。ね、だから今日は台湾だと父の日だったらみんななんかこうお父さんたちはおもてなししてもらえるんですかね。そういうわけじゃないんだ。ああ、それもかわいそうな話ですよね。そうなんだ、頑張ってますよね。ワイシャツが汗臭くなりながらね、頑張って。就是虽然就是叫我跟台湾的父亲们就是说一些什么加油的话，但我觉得他们已经很努力了，所以我不应该再跟他们讲说就是叫他们加油，因为就是你看台湾这么热，台风还来，我觉得他们就是在这样子的状态之下还要工作，就是真的已经很拼命在努力了啦。然后可能大家要穿着衬衫，然后就是拼命的努力这样子，拼命的认真工作。我觉得应该是不用我跟他们说什么加油的话，他们已经很努力了。那说到爸爸这个人物的话，他自己有没有想到，就想象过在未来他如果结婚生了小孩，他会是怎么样的一个爸爸？3人ぐらいは欲しくて、自分が3人兄弟なので子供は3人欲しいなと思ってるんですけど、そうですね、3人、まあでも自分が3人だともう1人大きさもいいかな。そうですね、奥さんに頑張ってもらわないといけないですね。ね、そうだな。まあでもやっぱりなんかずっと、まあ、もし子供ができてもお父さんかっこいいなと思われ続けたいので、なんかちゃんと体型とか身だしなみとかこうちょっとどんどん年を重ねておじさんになっても諦めないでずっとかっこいいのをずっとかっこいいって言われ続けたいなっていうのはありますね。子供からもなんかやっぱ仕事もずっと続けたいし、ちゃんとやっぱり子供から尊敬されるようないつもかっこいいお父さんでありたいなと思いますね。就是我希望未来如果我当了父亲的话，我希望我可以有3个小孩，因为就是我自己家里我们也是有我们也是三兄妹这样子，所以就是希望我未来就是也可以有3个小孩，那可能就是我太太要比较辛苦一点这样子。然后我希望自己未来就是可以成为一个被小孩也还是会觉得我是一个很帅的爸爸。所以那为了要持续的被孩子们觉得说，爸爸很帅，所以我会努力的维持我的体型，然后维持我的外貌，即便就是上了年纪，我希望我也都可以就是持续的不要放弃，成为一个可以一直不断的就是被孩子们说哇，爸爸你很帅这样子的一个父亲。